車ください。皆様お待たせをいたしました。この列車は特急踊り子9号伊豆急下田修善寺行きでございます。東京駅を10時30分定刻通り出発しております。車内のご案内をいたします。先頭車両は1号車、1号車、2号車、3号車の順に列車は12両の編成で途中熱海まで運転してまいります。なおこの列車は熱海駅にて行き先が2つに分かれます。前7両1号車から7号車は伊東方面伊豆急下田行き、11号車から15号車は三島方面修善寺行きです。平成の都合上8号車9号車失礼いたしました。平成の都合上8号車9号車10号車は連結されておりません。また7号車と11号車の間には運転台がございますため、車内からの通り抜けはできません。あらかじめご了承ください。自由席は6号車、7号車、11号車、12号車です。その他の車は全て指定席で、4号車はグリーン車の指定席でございます。この列車では指定席をご利用のお客様で、指定席にご利用されておりますお座席をご利用のお客様につきましては、切符の廃棄を省略しております。指定席をご利用のお客様で、指定されたお座席と異なるお席をご利用のお客様、切符をお持ちでないお客様、また指定席をご利用のお客様につきましては、切符を廃棄させていただきます。ご協力をお願いいたします。お手洗い洗面所は一両目にございます。トイレは電気にございます。車内は指定です。車内でのお乗りはごやめください。停車駅と到着時刻をご案内いたします。次は品川です。品川10時37分、川崎10時45分、横浜10時53分、大船11時7分、小田原11時32分、湯河原11時44分、途中熱海駅には11時51分の到着です。熱海から行き先が2つに分かれます。先に伊豆急下田駅からご案内いたします。熱海を出ますと町路に停まります。町路12時15分、伊東12時15分、伊豆高原12
時40分、伊豆熱川12時54分、伊豆稲取13時6分、河津13時12分、終点伊豆急下田到着は13時24分、終点伊豆急下田には午後1時24分の到着でございます。変わりまして修善寺行きをご案内いたします。修善寺行きは熱海を出ますと三島12時9分、三島田町12時14分、台場12時19分、伊豆長岡12時26分、大人12時32分、終点修善寺12時39分の到着でございます。JR 東日本からお願いでございます。お客様におかれましては、新型コロナウイルス感染症拡大防止の観点から、手洗いや席エチケット、会話を控えめにしていただき、車内、電光内ではマスクの着用をお願いいたします。また、会話をしながらの飲食や、向かい合わせでの座席の使用はおやめください。ご協力をお願いいたします。本日は、特急おとりこ号をご利用くださいまして、誠にありがとうございます。まもなく品